好きなカードはドロー2。どうも名称のハルキと。好きなカードはリバースです。ホテです。敬語。はい、というわけでですね。はい。ウノご存知でしょうか。もちろん知ってます。うちの近くの市民館みたいな。はいはいはい。ところに、もうくちゃくちゃのウノとかが置いてあって、それを小学校の頃、学校終わりに行ってやってたっていう思い出があるかな。めっちゃやったわ。やっつよね。まあそんな誰もが一度は遊んだことのある日本にこう浸透しているね、代表的なカードゲームの UNO なんですけれども、うん、UNO の公式さんが最近ものすごい発表しまして、おう、もう世界がひっくり返るぐらいのルール改定の発表をしたんですよ。めちゃくちゃ変わってるんですね。いや、そこ UNO の醍醐味じゃんみたいなところが削られていったんですよ。まあ確かにね、まあ、ドロー2を重ねて出すっていうのが醍醐味っていうところもあったからね。そうなのよ。こうドロー2が一周してくる怖さね。そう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 。そういうね、染み付いているルールが実は非公式だったっていうことがあったんですよ。うん。ってことはオリジナルルールを言ってもバレないんじゃねと思いまして。まあ確かに今回やっていくことは、ここにいないノセとカイトにドッキリを仕掛けていこうと思うんですけれども、はい、題しまして、UNOのルール変わりすぎて異常なオリジナルルール足しても気づかれないんじゃないか説というわけで、学校帰りの電車でね、二人でオリジナルルールを考えてたんですよ。最初はバレないレベル、で最後はもうバレそうレベルまでの1から5までの5種類のオリジナルルールを考えてきましたので、はい、明日は撮影日ということで4人集まるんですけれども、その新ルールで遊んでみようみたいなことを言ってルールを説明するときに織り交ぜていきますんで、はい、まあ、どこで気づくのかなっていう、そのなんかおかしくない、で嘘じゃないっていうことを指摘されたらもう俺ら負け。というわけで今回は UNO のルール変わりすぎて俺らが異常なオリジナルルールつけてもわからないんじゃないか説です。やっていきましょう。はい、どうも、みしょうのりと、かいとと、のせと、もち。はい、ということですね。はい。今回は果たして、公式の UNO のルールは面白いのかっていうのを検証していきたいと思います。はい。まあ、ざっと新しかったルールを発表していきます。まずですね、ドロー2というカードがあると思います。はい。あれをね、こう重ねたのが良かったんですよね。そうですね。強いですね。それがダメになりました。いや俺も持ってる、俺も持ってるで、いや持ってないよっていう、それだよね。さらにあの記号リバースとかスキップも禁止らしいです、2枚出しは。え、あ、じゃあもう数字以外は基本的に2枚出しができなくなったと。はい、なんですけど、はいはいはい、スキップだけありらしいんですよ。スキップだけありな。記号カードは原則禁止なんですけど、スキップだけ OK らしいです。おお、謎の特別待遇。スキップも結構面白いからね、使いようによってはこう飛ばしてまた自分の来たりね、ラス1のやつ飛ばして、そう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 、記号で上がることが OK らしいです。ありなんだ。やばいよね。今までもうなんか最後さ、記号だけ残ったらさ、うん、なんかお前もダメ、もう1枚引けって、そうそうそう、あったんだよね、それがなくなるんだ。1位が上がったらそこで終了らしいです。やばい、2位3位4位は分かんないんだ。もうそこはゼロで得点制らしいです。それで1位だけにポイントが入る、ね、1位だけにそれぞれの手札のポイント計算をして1位にバッて入るらしいです。でまあそこら辺の基礎の部分で言うと、手札は7枚ではなく15枚らしいです、ね、めっちゃ多いやん。そう、ね、めっちゃ増えた、めっちゃ増えた、めっちゃ多い、全然半分以下だったって俺らのルールが。まあ多分だから記号上がりとか OK だと思うんですよ。あ、スムーズに。で、ドロー4、はい、そのドロー4を使える条件がありまして、出せる数字カードとか記号カードがない時に出せるらしいんですよ。いやもう自分の、あの今出すタイミングだっていう好きなタイミングで出せなくなっちゃったの。そうですね。でも出せるんですよ。でも出せる、嘘をついて出すんですよ。あー、だからダウト式、そうダウトみたいな、嘘ついて出すじゃん、はい、周りの人がお前絶対あるだろうみたいになって、もし本当に持ってた場合はその人が2枚ドローで4枚ドローは無効です。うおー、なんか、ね、なんかちょっと面白そう、それは。で逆に指摘して本当になかった場合は指摘した人が2枚ドローです。もうドロー4を食らった人が嘘だろうって言ったら最悪6枚引きになるっていう。そうね、確かにウの運ゲーみたいなとこあったもんね。そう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 。あとワイルドカード、色を変えるカードですね、はい、あれを出すときはあの自分の手札を全公開しなきゃいけないらしいです。何？なんで？ウノのその界隈では多分ワイルドってそういう意味なんじゃない？全公開しなきゃいけないっていう意味があって、まああとはあの6と9
のカードがあると思うんですけど、はい、なんかそれはあの同じカード扱いらしいです。なんでなんでや、もう逆さまにしたら一緒だからみたいな感じで、なんか特別かなんか知らないですけど、6の赤の時に青い9出せるらしいですね。なんでだって線引いてあるよ。そうだね、そう線引いてあるんだけど、公式的にはなんか出してもいいよみたいな感じ。線の意味そうだよね。ぶっ壊れてるな。そうそう、ちょびちょびぶっ壊れてるルールなんですよ。で、あの最後なんですけど、あのこのうのってあるじゃないですか、うの。はい、うの、はいはい、これ俺らずっとあのうのって言ってきたんですけど、うん、実はあのおんらしいです。おんおんらしい。おんはおん最後の最後で爆弾持ってくる。うんらしいですね、これね。うん、逆さに書くな、じゃあ。間違いない。変わるってことはやっぱさ、面白くするために変わってるわけじゃん。うん、面白いでしょ。まあでも頭脳戦だよね。そうだね、そうだね。じゃあやってみる。やってみますか。オンやってみよう。オンやるか。オン、先ほど発表したルールの中にですね、はい、あのオリジナルルールがなんだと5つ5つも、はい、言ってました。どれがライアールールでしょうか。まずオンです。オンは嘘です。嘘ですね。そうだね、うん、手札15正解。6と9、うん、それは絶対ある。正解。はい、ワイルドカードだよ。正解。よし、あと1個です。どっちかが作れるものを、ドロー2の2枚出しがダメっていうのと記号の2枚出しがダメっていうのが、そうね、そこの2択だよね。どっちか嘘なんじゃねっていう。ドロー2でいきましょう。ドロー2でいくか。ドロー22枚出しがダメ。ファイナルアンサー。はい、残念。うのやめるわ。